ちは。本日は激震の赤い大地マップにて、エヴァンゲリオン初号機にエヴァ専用改造用電子砲を装備させ、行き来がけさせてみたらどうなるかやってみた動画になりまするぜ。ふっふっふ。でもねいざやってみたら予想外の展開が起こりましてですね、ツッコミどころ満載となっておりますのよ。全マップにてメキボスの言うこと聞いておとなしく、ゲスト3人衆を見逃してやったもんだから、今マップでは後で登場しよります。さすがに3将軍を相手してたら、最短クリアはでけそもないので、袖で待機させとります。運転で、行き来がけには必要のないグランゾンとダンクーガは、この後戦艦にすぐに押し込めます。それとエクセリオンとグレーターキンも、行き来かけには邪魔なので、隠れ身の精神コマンドを、強引に付与させて敵の目標にならないようにしておりますのでご理解をば。そして、ただいま見てもろてる初号機の改造段階は10段階となっておりますぜ。でもね、両電子砲はいじってないです。いじる必要がないのよね。あ、そうだ。エクセリオンは、紐付き初号機の足手まといにならないように、精神コマンド加速も追加で付与しておりますので、ご理解をば。そいじゃ始めますかな一気がけ。ギリギリ届かないこの状況で反撃してもガンとライフルだけじゃ、とてもじゃないが2回で倒せないので、エネミーフェイズはひたすら防御に、徹します。実はすでにこれ2回目のチャレンジとなっておりまして1回目はミノフスキークラフトを装備させるの忘れとりましてですね、絶好の位置取りをすることができずに最短クリアできなかったという残念な結果に終わっちゃったので再度やり直しておりまするのよ。通常では使えないよう電子砲。射程が12もあるからバランシュナイルの射程外から一方的に巻く兵器を叩き込めんじゃなかろうかと思いつきで始めたこの企画。さあ、最短でバランシュナイルをやる時が来ましたぜ。ここが私のアナザースカイ、崖の上からお送りしております。魂つこてー、集中つこてー、両電子砲発射ー、いけー、ズドーン、なぜ残るおかしいな。いつもざっくり計算しかしない私アスゲンですが、いやおかしいって、1万の攻撃力に射撃で倍。そこにシンクロ率にマイナス50してもさ、1.5 倍で魂で3倍じゃから6500の走行あったとしても圧倒的に HP6 万を上回れるはずなんじゃが、どこで計算間違えた？仕方がないので3度目のチャレンジいたしておりますが、どうだ開始用か随分思案した挙句、田代艦長の精神コマンド使うぐらいは、じゃろがと、自分で自分を納得させて、先ほど、激励一発をシンジ君に注ぎ込みましたのであしからずです。多分これで、いけると思うんじゃども。知ってましたかシンクロ率ってさ、攻撃力だけじゃなくて、命中率や回避率にも、影響するんだってさ。以前から、そんな感じはしておりましたが、改めて調べ直してみたところ、有志の方が挙げてくださってたのさ。さあ、再びやってきました。最短でバランシュナイルやるときが、今度こそは決めておくれよ、シンジ君。稼いでヤシマ作戦スタートです。よーく狙ってー。発射。ぐるぐる、ドカーン。よっしゃー、イエーイ。今度は無事にバランシュナイル目を一撃で粉砕することができました。でも面白いのはここからなので、もう少しお付き合いくださいまし。この後おかしなことになりますよってに。遅れて登場しました敵増援。すでにバラシュナ倒れて、シャピロ残して全軍撤退しちゃった後なのに、そうとは知らずの敵増援なのか、それともシャピロの部隊の手のものか、とにもかくにも倒さにゃー、どうにもこうにもならないよなので、まずはこいつら敵増援から片付けることにいたしますぜ。まずは一つ目のハプニング、どうでっしゃろか？敵増援前にバラシュナ倒しても、そうとは知らずに現れる敵増援部隊。間抜けにも程がありますが、若干面白いなと思いまして、上げてみました今回。でもまだまだあるよ。あと2つほどありますよってに、もう少しお付き合いくださいまし。まず全滅をただいま目指して邁進中であり申す。
そうそうシンクロ率といえば以前にあった3号機の動画がございますが、なるほどそや 600% 超えてや回避率もどえらいことになるわいさと、改めまして思い直した次第です。まだ見てない方は見てみてね。意地でもてめえの力は借りねえ。グレーターキンくんは DC ルートでも、ポセイダルルートでも2マップほど参戦してきやがりますが、迷惑この上なしの時間泥棒だと思うアスゲンなのですが、皆さんはそうは思いませんか？毎回買ったり、横取り待ちのあの時間、グランゾンも参戦してくる、ポセイダルルートでのゲスト軍との前哨戦はさらに歯がゆい思いをさせられる。だから、グレーターキン参戦反対。こっちが削られながらも懸命になんとか削ったゲスト軍ユニットを、これ見よがしに目の前でバッタバッタと倒してゆくあの姿、腹立つわー。だから我がスパロボ世界では、第一次ネオジオン対戦 F の時にミデア輸送機に化けさせまして、すぐに撃墜される流れにしてやったんだぜ。でもね、今回思いついた隠れシンクよ、作戦は我ながらなかなかに、妙案だったぜ。借りねえってつってんだろが。よーしよし、残る敵増援は、カバオが一気のみじゃぜ。ハーヒーフッヘッホー。バイバイキーン。それでは基地へとトンボ返り。さあ、すでに一発しか放てない。両電子砲は補充済みです。熱血あればこと足りるべ。これで終わりだシャピロキーツ。放てー。なに？地球で何が起こっているというのだ。シャピロー。いかん、現れましたぜ。ゲスト3人衆。多分、こいつら登場するまでに全滅させたらこうなるんでしょうね。見たことある人も多いのかも。シャンプーの本当に忘れたんだから。ゼロ、すまんな。いいよ、なんかよ。これことなんじゃないの。でもね、私個人的には珍しかったのであげてみました。さあ、ここから最後の流れっす。改めましてチャレンジしていきます。先ほどは最短クリアしたら、ゲスト3将軍のコメントが、あのような感じになりましたが、今度は少し違った流れにして、面白いものをお見せしようかなと思っておりまするのよ。面白いというよりかは、ツッコミどころ満載なので、見てくれてる視聴者さんも思わず突っ込んじゃうんじゃないかなーって思ってます。PS 版の豊富な行動、よりどころに独自でコードを編み出してお送りしておりますアスゲンです。SS 版には劣りますが、企画で勝負しとりますので、よかったらベルマークをポチッと押しとくれ。そいじゃ本日3度目バラシュナを両電子砲でまずは消し去ります。よーく狙って、撃てー。やっぱめっちゃ強いぜ両電子砲。バラシュナ無事に倒しましたから、お次は先ほどとは違いまして、敵増援とシャピロキーツを急がずじっくり倒していきます。やっぱ SFC 版の第3次スパロボが最も難しかったなと思うアスゲンです。倒しちゃダメだ。なこと言うてみたりしまして商業的には子供受けを狙ったダブルデータが採用されたのは、納得だども。コンペで負けたスペリオルガンダムの方がやっぱかっこいいよね。まさに僕データテな立ち位置も相まってレア感満載ですもんね。とは思わない？やっぱプログレッシブナイフで攻撃しだした途端に切り払われるリスクが高まるね。プラモだとダブルデータの合体機構も捨てがたいのも正直なとこ。ほらまただ。でもね大丈夫だから心配しないで。ちんたらもんたら雇りますが、全滅させる必要は今回に限ってはないのです。本当のところを申しますと、実は順序は逆でして、残ったシャピロに切りかかったはいいものの、ご覧の通り切り払われるし、基地の上じゃと回復されるしで、せっかくバラシュナ速攻倒せたのに、何やってんだかアスゲンは、平穏な感じに結果的になってしまっておるのが現状なだけですねん。そしてそうだ両電子砲を再度弾込め直して雷芸にぶち込ませないせんかと、ようやく気づいて戦艦に帰還させ、ついでシャピロー基地から剥がさねばと、なんかし、敵増援を相手しておるってのが、グダグダだけど今の状況っす。
最後まではいかずとも、お見せしたいものは見れますよってに、もう少しだけお付き合いくださいまし。これ結果的ですけどね。このグダグダな展開がなけりゃ、もしかしたら見れなかったかもしれない展開なので、災い転じてなんちゃらほいな感じになってよかったなと思っております。先ほどの最短クリアだと、逆に見れなくて、ゲストの三将軍が現れるまでにバラシュナ倒しておいてかつ、敵を全滅させられてないという微妙な展開に持っていかないと、この後の展開は見れないと思うので、なかなかに見たことある人もいないんじゃないかと思います。あ、そう、逆ってのは今やってるのが、先で、先ほど見てもろたのが後ってことでって、チーズがテレコになっとります。何度も言わせるな、お前はいらん。おとなしくしとてくれ。以前にも言ったことありますが、詳しくは知らないんですが、ユニコーンガンダムってさ、デストロイモードだっけか？あれよか元のユニコーンモードの方が、かっこいいなと思いません？皮肉にもガンダムなのにガンダムじゃない方がかっこいい。アスゲンの個人的な感想なので、さらりと流してくれるとありがてえ。そういや昔、ドラクエ3をやってた時、話変わってますよ。ちなみに、今でも謎の現象なのですが、トロール戦で小1時間も格闘したのに一個倒せる気配がなくて、泣く泣くリセットボタンを押した経験がアスゲンにはございますが、一体あれは何だったんだろうかと、未だに謎の不死身のトロールでした。皆さんは私と同じような経験をなさったことがございますか？マジでバラモスやゾーマよりか、手こずった思い出が強く残ってございますのよ。ちなみにドラクエはそう、FF は6でかませるアスゲンです。さあ、そろそろかな？次のエネミーページでそろそろかな？彼らが登場してきよります。現状はシャピロが残ってるだけですで、バラシュナのデゼーナンは倒し済みっす。お前は、デゼーナン今日、生きていたのかデゼーナン。なことあるわけないんですが。デゼーナン、貴様は許せん。やんないで、デゼーナンのおっさんとはよ。サバモか、ゼム。誰と話しているんでしょう。そう、デゼーナン、主役の根源はあなたなのよ。セティ、手をかけてやった恩を忘れて。な感じですでにやられたはずの。デゼーナンがなぜか再び現れるっちゅう、おかしな展開になってしまうという、生きていたのかデゼーナン動画でした。最後までご視聴、ありがとうございました。それでは、さようなら。